本日限り。スリムなのおしゃれなのなのに462リットルでたくさん入る真ん中なの自然なの。今日だけ3万円で下取り、さらに2万5000円値引き、しかも送料設置費無料で、あの東芝ベジータが本日限り13万4800円。ジャパネットチャレンジデー今すぐ。